今回は、一期と小学生の担任の先生との思い出をご紹介します。いつも先生は、一期が綴った日記に優しいコメントを残してくれていました。心が和むやりとりをお楽しみください。本棚整理してたら昔の日記出てきた。さらす。見よう。一番古いのは小6の日記、それから上げてく。4月13日。お腹が空いたのでパンとあったか牛乳を飲んだ。ちなみに、砂糖は大さじ3杯入れます。先生のコメント、そんなに砂糖入れると体が溶けてしまいますよ。先生、一期と先生は男？女？私は女です。先生は男でした。4月20日。先生が家庭訪問に来た。私は挨拶したけど、先生はお母さんとのおしゃべりに夢中だった。大人って大変だなぁ。ごめんなさい。先生、これからはたくさん挨拶します。いい先生だな。4月23日。青木さんと遊んだ。二人でひたすら本を読むのは嫌いじゃないです。外でも遊びましょう。4月27日。お父さんがこたつをしまってしまった。まだ雪がちらつくというのに。十分暖かいと思いますよ。4月30日。近所の本屋にはよく行くけど、今日お母さんと行った本屋はとても大きかった。先生は知っていますか？あそこです。名前覚えてないけど、あそこです。人の心が読める本があったらぜひ貸してくださいね。いかにも先生らしいコメントではろた。先生。5月8日。先生、ありました。超能力者になれる本、休み時間に見せたと思われる。先生のコメント。内川さん、これは心理テストの本ですよ。わろた。5月10日。青木さんに最近のこと話したら、大笑いされた。あ、テストもっと難しくしてください。青木さんを笑ってやるんです。二人は仲良くて先生は羨ましいです。テストは少し難しくしましょう。そんなことをしたらお前のテストの点数が壊滅的になるじゃないか。奇跡的にいつも100点取ってました。当時クラスは何人ぐらいだったのかな？26人が3クラスありました。当時の一致がいかにも子供らしくて可愛い。5月15日。最近の子はオシャレだって青木さんに言ったら、内川さんもオシャレだよって言ってた。結構いい人だけどあれは、気休めだと思います。内川さんの T シャツにはセンスを感じますよ。やっぱ女の子って早熟だな。5月18日。青木さんから授業中に、一度も手紙が回ってきませんでした。先生、何したんですか？テストを少し難しくしました。先生やりやがった。5月19日。青木さんを大笑いしたら、漢字練習することになりました。私漢字結構わかる方なんだけども。味。なんと読むでしょう。私コメント。サバ。先生コメント。味でした。私コメント。大人ってずるい。5月24日。青木さんの誕生日に、マグカップをあげたんですが、没収しないでくださいね。見逃しましょう。夕飯食べてきます。また書き込みに来ます。青木さんと仲いいんだな。面白い、続けろ。一期は今何歳なんだ？20歳です。続けます。5月29日。トイレを新しくするって本当ですか？タイル張りで臭いトイレから、解放されるんですか？本当ですよ。あと、ボロいトイレの悪口はやめましょう。ボロトイレ。5月30日。よく考えたら、トイレ新しくなっても、使える期間すごく短いですよね。そうですね、11から3月までしか使えないですね。よく気づきました。6月3日、雨が多くて憂鬱です。雨にも負けず風にも負けず。私コメント、先生夏目漱石好きなんですか？先生コメント、宮沢漢字です。私コメント、でへ、先生コメント、雨にも負けずの感想文を1枚提出してください。6月10日、傘を新しくしたらずっと差してたくなりました。家で差したら怒られました。なぜだ？ずっとビニール傘でしたよね。よかったね。危ないから家では差しちゃダメです。先生は細かいところも見てくれているんですね。まだまだ日記は続きます。6月16日、妹とお使いに行きました。ケーキのところでずっと立ち止まっていたので帰りに買って帰りました。お母さんは怒りませんでした。優しいお姉ちゃんだね。先生も嬉しいです。ニヤニヤする。6月20日、洗濯機が新しくなりました。全自動のはずなのにボタンを押すのは私です。お母さんにとっては全自動ってことでしょうか。機械にも事情があるんです。6月22日、今日の国語の授業中に紙飛行機を飛ばしたのはババ君です。ありがとう。みんなババ君だって言ってます。先生も注意しますね。ババ君いたずらだな。6月29日、田淵くんと池上くんが、青木さんと話している時に、割って入ってきた。田淵くんは青木さんのことが好きで、池上くんは私のことが好きらしい。どうでもいいけど。先生知ってましたよ。
先生、ご存知。7月6日、明日は七夕なので短冊を書かされた。青木さんは、ずっと内川さんと一緒って書く、って言ってたけど、それは気に済んだと思うよ。私は、青木さんとずっと一緒、って書いた。二人の友情は永遠ですね。これは様子れ。何回癒されるわ。いい先生だな。保守ありがとうございます。続けます。7月11日、今日の夕飯はカレーでした。私は甘口がいいのに妹は辛口が好きで、いつも中辛が出ます。甘口だって美味しいじゃん。先生もたまに甘口食べますよ。大人になれば食べられるようになりますよ。先生かわいい。7月20日、もうすぐ夏休みだ。ラジオ体操までに起きれるか、不安です。目覚まし時計を使いましょう。私コメント。その手があったか。先生コメント。目覚まし時計を使いましょう。7月28日、夏休みだ。特に予定ないけど、ラジオ体操ちゃんと行けました。後の先生コメント。目覚まし時計は役に立ったかな？私コメント。お父さんの、うるさい。で起きました。目覚ましの効果。8月1日、セミがうるさい。セミの仕事です。我慢してあげましょう。8月10日、お父さんの実家に行った。おじいちゃんは元気だったけど、おばあちゃんは元気じゃなかった。癌になったって言ってた。治りますように。きっと元気になりますよ。先生も元気になるように祈ります。8月19日、夏休みが終わった。青木さんとばっかり遊んでた気がする。おじいちゃんが車ごと崖から落ちたけど大丈夫らしいから、頑丈なじいさんだと思いました。おじいさんの生命力に敬礼。敬礼。8月20日、国語、算数、理科、社会、生活のテストがあった。青木さんがびっくりしてたけど、夏休み前に先生言ってたじゃん。覚えててくれてありがとう、花丸。登校日かな？小学校は休みが少なくて、多くても25日くらいでした。8月23日、テストが返ってきた。夏休みの宿題から出てたはずなのに青木さんは言葉を失っていた。使い方合ってますか？君私と一緒に宿題やったじゃないの。内川さんの成績表貼っておきますね。使い方は合っています。20丸。え、夏休み少なすぎない？どういう小学校？田んぼ休みというのと、寒中休みというのがありまして、その分削られるらしいです。都会の人が羨ましいですね。9月1日。避難訓練があった。上履きをいちいち洗うの面倒です。運動靴で逃げたっていいじゃない。履き替える時間があったら、逃げましょう。田んぼ休みなんて初耳。へえ、なんかいいなあのどかで。ど田舎ですが。9月8日。委員会で新しい朝のテーマ曲を決めた。女性中に学帽の自由になった。放課後のテーマはキンキキッズのフラワーになった。明日から流れるのでお楽しみに。女子中に学帽です。明日が楽しみです。9月13日。誕生日だった。青木さんがおしゃれな帽子をくれた。宝物です。大事にしましょうね。二人は仲がいいですね。嬉しいです。青木さんとは今でも会ってる？青木さんは今でも会ったりしてます。小3からの付き合いなので結構長いですね。9月20日。教室の金魚が死んでいた。これは殺人事件だ。犯人はあなただ。伝授を全うしたんですよ。私コメント。寿命？先生コメント。はい。私コメント。ちょっと寂しい。先生コメント。その気持ちを大事にしてください。懐かしく面白い。続きを楽しみにしています。聖なる日を堪能してました。ごめんなさい。今日は少ししか書けなさそうですがお付き合いください。9月29日。お父さんの誕生日だった。元気に生きてね、親父。何かあげたのかな？私コメント。プリンをあげました。プリン。10月6日。お母さんの誕生日だった。いろんなところに行ったけど、カーネーション売ってなかったから、プリンをあげた。カーネーションは母の日です。みんなプリンが好きなのかな？私コメント。私は好きです。10月23日。おばあちゃんが死んでしまった。本当はこんなこと書きたくなかった。初めてお父さんが泣いたところを見た。おじいちゃんもみんな悲しそうだった。でも私はわからなかったし泣かなかった。でかい地震があって、新潟も崩れてしまった。しばらく、ゆっくり休んでください。元気になれたら、また学校に来て、たくさん遊びましょう。10月30日、久々に学校に来たら、青木さんがなでなでしてくれた。今日から毎日来る。先生も元気な顔が見れて嬉しかったです。おばあさん2ヶ月余りで、青木さんがなでなでしてくれた。へこんでたんだね。おばあちゃん子だったもので。11月3日、私って、よく考えたら友達青木さん以外にいない気がする。と思ったらそうでもなかったのである。
内川さんは誰とでも仲良くできるからね。来るもの拒まず。面白い。11月6日、運動会だった、最後の組体操と、最後の全校代表リレー。そういえば6年間ずっとリレーの選手だったから、応援団に入ったことない？やってみたかったな。運動大好きでしたね。応援団は、鉢巻きかっこいいですよね。私コメント。リレーの鉢巻きだってかっこいいもん。先生コメント。足速い人もかっこいいですよ。11月9日。テストだった、青木さんはびっくりしてたけど、君人の話そろそろちゃんと聞けよ。運動会の日に行ったのにねー。11月11日、家に珍しくお菓子があった、すごく珍しいと思ったら、青木さんが持ってきたものだった。どうでもいいけど、君、なんで私より先に私の家に帰ってるんだ。二人は一緒に帰ってたよね。私コメント、今日は委員長会でした。先生コメント、お疲れ様です。なんか文字数増えたよな。おそらく文字稼ぎに精を出していたのかと。ちょっと疲れたので今日はこの辺りで。また来ます。一致と青木さんが、まるちゃんとたまちゃんで脳内変換されてるわ。先生のコメントがいい味出してる。こんな先生なら、宿題に日記を出されても続けられそうだわ。続き楽しみだな。卒業後、青木さんと同じ中学行ったんかな。皆さんありがとうございます。青木さんとは中3まで同じ学校でした。続けます。11月16日。青木さんと話してる時に池上くんが初恋の話をしてきた。したことありませんから、ましてや。君は、論外。です。まあ、そう言わずに。仲を深めたらきっと楽しいですよ。11月23日。寒いです。こたつがあったかい。この家に引っ越してから1年が経った。もうすぐ卒業音楽会だ。みんなで頑張りましょう。先生も湯たんぽが、離せません。12月1日。入学する中学校が決まった。青木さんも一緒に行く。小学校より中学校の方がいい機会。制服楽しみです。もう12月だね。青木さんのことよろしくお願いします。青木さんのことよろしくお願いします。おかしい。先生、暖かいね。12月9日。舞い上がる仕掛けが欲しい。燃え上がる仕掛けも欲しい。何かあるんですか？私コメント。いえ、気分的に。先生コメント。仕掛け？私コメント。親に一泡吹かせたい。急に小学生っぽくなったな。仕掛けって何やろ。たまに子供っぽいところがあったりしてます。自分でも覚えてなかったりするのでよくわかりませんが。12月14日青木さんが私のスカートめくりにはまったらしい。明日から毎日ズボンにする。発表中だったので先生も焦りました。冬にスカートとは勇気がありますね。青木さん焦る先生。12月18日卒業音楽会楽しく歌いました。CD になるんですよね。仕上がりが楽しみです。いい思い出になりそうです。卒業式の日に CD を渡します。大事にしてくださいね。12月25日。今日はおじさん、お父さんの弟さんの命日だ。正直はしゃげない。それは残念です。元気出してね。こんばんは。続きます。1月1日。おせちってなんでまずいんだろう。年越しそばは美味しいのに。少しずつ食べればきっと大丈夫。1月5日、今日から学校だ。都会より寒いのになんで休みが少ないんだ。寒くて死んでしまいます。先生も休みたいです。山の方？先生、正直。日本の天井です。1月13日、先生、誕生日おめでとうございます。これ、貼っておきます。よかったら食べてください。セロハンテープが貼ってある。チョコレートですか？いただきます。先生モテモテで嬉しいです。1月20日、写生会、こんな寒い中でやるのはおかしい。田中さんが集合場所を間違えて結局来なかった。青木さんは集合時間を間違えて2時間早く来ていたらしい。みんな大事な話は覚えておこうよ。先生昨日言ったはずなんだけどな。相変わらずの青木クオリティ。1月29日、マフラーが完成した。もふもふ、部屋がいてつく寒さだ。そろそろ電気毛布の時期ですね。私コメント、抜かりない。先生コメント、さすが。2月3日、節分、豆がたくさん食べられるので嬉しい。青木さんが豆を食いに来た。まったく、他の人なら追い出してるぞ。内川さんは青木さんのこと大好きなんですね。私コメント、別に、ただの腐れ縁です。先生コメント、青木さんは内川さんのこと大好きみたいですよ。私コメント、って、先生の返しが相変わらずあったかくていいな。もうすぐ卒業か。2月14日、なんか青木さんと田中さんと岩渕さんと滝川さんと、鈴木さんと中島さんと水島さんと池上くんから、チョコレートをもらった。女子はわかるけどなんで池上くんからもらったのだろうか。
なんでチョコケーキをワンホール持ってきたのだろうか、一人で食べきれると思っていたのだろうか。チョコケーキみんなで食べて美味しかったですね。池上くん、やるな。2月21日。中学は運動着じゃなくてジャージなんですね。楽しみだなぁ。制服が一式揃ったので着てみた。中学生になるんだなぁ。中学生になってもたまには遊びに来てくださいね。先生待ってます。2月28日。貧血で倒れた。まさか保健室で目が覚めるまで青木さんが一緒にいてくれたとは。いい人なのか？ちゃんと病院行ってくださいね。お大事に。みんないい人だね。3月5日。今日で合奏部ともお別れだ。1年間、トランペットのリーダーをやったけど、なかなかいい経験だった。このトランペットともお別れだ。内川さんが先輩の思いを受け継いだように、後輩に思いを託して、いいお別れができますように。3月15日。卒業式の練習があった。もう、そんな時期か。あっという間だった。懐かしくなったから、明日は式が終わったらこのバカ広い学校の敷地を、青木さんと探索しようと思う。先生も、いろいろ思い出すなぁ。もう卒業か。卒業を迎える一致に、先生からメッセージが送られました。3月16日、以下、先生の書いた文が1ページ半にわたり書き連ねてある。内川さんへ、一日も欠かさず日記を書いてくれてありがとう。4年間、担任をさせてもらって、とても勉強になりました。内川さんみたいに、授業を聞いていないようでもしっかり勉強ができる子がいること。運動が大好きで、いつも動き回っていましたね。健康的で素敵だと思います。中学はスカートだから、いつもみたいにバク転やバク宙は控えましょう。先生が特に驚いたのは、絶対音感の凄さです。音楽の大場先生も驚いていました。そして、飲み込みの良さ。その感性を活かして、人生を有意義なものにしてください。先生は、みんなに会えて本当に良かったと思っています。内川さんの自動車整備士になる夢、叶えてくださいね。何かあったら、また先生のところにいつでも来てください。そして、もしよかったらこれからも日記を書き続けてください。先生からは以上です。さようなら、また会う日まで。とても勉強になりました。と、生徒に感謝する先生なんだね。いい先生だな。小学校の頃の日記は以上です。明日来てみて授業があれば、中学編、行くかも。いやー、懐かしいなー、屋上で青木さんと日記見て泣いたなー。おつ、自動車整備士なったの？専門学校もうすぐ卒業で、来春から整備士です。さすがにケーキホールはネタっぽいから。本当にそんな馬鹿げたことがあった、楽しい小学校生活でした。小学生でバク転、バク宙できる女子？いたらすごいな。なんかなぜかできました。運動ができたみたいで。とりあえず一致の今のスペックをよろ、特に胸のサイズ。20歳、女、自動車整備専門学校卒業見込み、来春から大手会社で整備士。資格いっぱい持ってるよ、155cm、バスト87、ウエスト60、黒髪ストレートロング。こんな感じかなぁ。1級取るんですか？一応2級です。先生がコメントに書いてた通り整備士になるんだね。自分でも驚きです。今日はもう寝るので明日にでも一石投じようかと。おやすみなさい。青木さんは女性ですよね。こんばんは、青木さんは女性です。じゃあ、今日は先生とのエピソードでも。じゃあ、先生とのその後を今日は書きます。中学生になった私は、入学祝い。試験なるふざけたテストを受け、学年1位になってしまった。そのことを一応報告しようかなと、次の土曜に制服に腕を通し、テストと、書き続けている日記を持って青木さんと小学校へ向かった。職員室に先生はいた。立ち話もなんなのでと茶室へ向かい、近所報告を始めた。先生は1年生の担任になっていた。1年生の頃の気持ちを教えてくれと言われたので、冗談も交え、談笑する。そして、私たちも近所を話し始める。驚くことに、青木さんも毎日日記をつけていたのである。中学になっても日記つけてたのは偉いな。テストを見せると、先生はいつものようによくやったね、と褒めてくれた。驚くことに、青木さんは学年4位だった。ほんと何したのお前。青木さんの日記を見せてもらった。食べたものを記録していたようだ。お前それ日記じゃねえし。皆さんは、白文帳、をご存知だろうか。わかる人にしかわからないけど。青木さんはそれに記帳していて、私は呆れた。先生には中学ではこの後に3回しか会わなかった。部活が忙しいのもあったし、都合がつきにくかったし。高校生になって、新しい制服に腕を通し、青木さんと小学校へ向かった。ちなみに青木さんとは違う高校です。書き続けている日記を持ち、先生のいる職員室へ向かった。
懐かしい職員室に着くと、いつもの光景ではありませんでした。先生の机には何もなかった。もしかして、別の学校へ行ってしまったのか。バーコードハゲの教頭に聞くと、すごく気まずそうに言葉を濁すだけ。何かあったのだろうか。二人でハゲに言い寄った。加齢臭がすごかった。嘘だ。まさか。え？結論を言ってしまうと、先生は2月に死んでしまった。交通事故だったらしい。36歳。早すぎる。二人で屋上に行き、私は青木さんが泣いているのをただただ見ていることしかできなかった。何も考えられなかった。先生を忘れないためにも、私は日記を書き続ける。そう決めた。なんという急展開。とまあ、先生との話はこれで終わりです。ちょっと涙出てきた。いい先生でした。本当に。嘘だろ？先生、嘘だと言ってくれよ。まさにそう思った。ほのぼのスレで終わってほしかった。悲しい。先生。2月の交通事故って雪のせいかな。てか教頭先生の対するそれって先生呼んだらどう思うか。あ、今日のは日記じゃないのでセーフです。涙が出そうだ。あんなにいい先生がなんで死ななきゃならなかったんだ。おかしいだろ。こんなにいい先生と交換日記羨ましい。それにしても悲しい。今回はこれで失礼します。マジかよ。会ったこともないのに辛い。先生のご冥福をお祈りします。歌人薄命というのは本当にあるんだなと思う時がある。いかがでしたか？日記のやり取りだけで、いい先生だったことがわかりますね。先生は残念ながらは隠して亡くなってしまいましたが、一致が書き続けている日記をずっと温かく見守ってくれていそうですよね。今回の動画は以上です。このチャンネルでは、今後も2チャンネル、5チャンネルの面白いスレや感動スレ、伝説のスレを紹介していきます。よろしければチャンネル登録とグッドボタンをお願いいたします。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。